ゃあ皆さんおはようございます。お疲れ様です。はい、今日は9月2日雨が降ってますね。雨です。3日4日ね、雨止んで晴れ間が覗いとったんですけど、また今日から、秋雨前線がね南下してきて、今日から1週間なんか雲とかね雨とかそんな感じの週間天気予報でした。はい、今ね積み置きの廃材を、ドバの方へ朝一持って上がれるんですけど、さっきまでね結構ザーザー降りおったんですけど、優しいね。はい、すいません。こうねカメラを回し出すと雨が小雨になるんですよね。まあよくあることで、でカッパ持ってないしね僕は、まただから今からね朝一ドバに上がって仕分けするのにずぶ濡れになりたくないんでね、朝からこのね積み荷も昨日最後夕方手積みに行ったんですけど、まあ、めちゃくちゃですよ。もう満載、いろんなものが満載です。これね結構仕分けが大変なですよ。はい、でそれを仕分けして今日は、怖いね小学生がね。はい、今日は朝一ね、また北広島町の方へ行きます。北広島町、今日は有田というところに入れ替えに向かいます。もうねあの北広島町だいたいあの辺りはねもうねそこの工務店さんしかやってないみたいなね感じですね。うちは、北広島町に行くときはその工務店さんの現場が主ですね。主、はい、ほとんどあっこばっかり。はい、そんな感じでね北広島町の大お得意様ですけどね。まあ、またね、そして燃料がね、あんまりないんですよ。4メモリしかない。まあ、行って帰るぐらいはギリギリあると思うんですけどね。はい、またまあ様子見ながら、もしあれだったら早めにね、給油して過ごしたいと思います。はい。だからね、この小康状態というかね、小雨が続いてくれるといいんですけど。絶対カッパ来ませんからね、誰に誰何言われようとね。うん、だって蒸れるし濡れるし、結局汗でトラックの中も汚れるし。あら、電話じゃ。あ、ちょっと恐怖の電話じゃね。こんな感じで今右側すごい渋滞してますけど、こういう車のね間からパッと原付とかがね左を抜けれんけって、こっちの中央寄りからね、抜けようと思って出てきますからね、車と車の間から。そして自転車もパッと出てくることもあるし、だからもうこういうとこはもう最徐行でね、今これ30キロぐらいで走ってますけど、はい、ここね40キロ規制ですけど、今35、6キロで走ってますよ。はい、朝なんで渋滞してますね、だいぶ、怖いよね本当こういうとこ駆け抜けていくの。非常に何が起こるか分かりませんから。はい、一車線にもうね急に絞られますんでね、今道路工事してまして、広島北インターから乗りましたけど、今ちょうどね後ろから車来てなかったんでそのままのスピードでね入れましたけど、そして
雨なんでね、ミラーがもうサイドミラーあんまり見えませんので、こういった時にやっぱりライトつけとかないと危ないですよね。後続から来る車見えませんので、前方の車にね知らせるためにも、自分の存在知らせるためにも、絶対この雨の日はヘッドライトつけて走りましょうね。そういえばですね、この前3日前ぐらいにある女性の方から初めて、僕の過去の動画にコメントをいただきました。はい、その方は参拝アームロール、八竜兵衛のコンテナを背負ったアームロールの運転手さんをされてるみたいです。はい、で僕の過去のね、そのアームロールの多分操作かなんかのね動画を載せてたと思うんですけど、それを見てねコメントをいただきました。ね、女性でもね、活躍されてるという、コメントをいただきましてね、うん、でアームロールのね、アームロールの操作を参考にさせていただきますってコメント来てたんですけど、実際僕よりね大きいアームロール運転されてますからね、その女性の方はね、八竜兵衛なんで、まあ4トンか、ね、そこら辺のクラスのダンプだと思うんですけど、アームロールだと思うんですけど、ね、ありがたいです、嬉しいですね。うん、やっぱ女性の方なかなかね、この参拝ドライバーで女性の方見ませんけど、ね、一般貨物はね、女性のドライバーさん結構見かけますけどね、わあ大きいの乗っとるなみたいな感じで、もう最近ではねそんなにもう珍しくないですよね。YouTuber さんでもたくさんいらっしゃいますし、ね、でもやっぱり参拝の方になると女性ドライバーさんまだまだ少ないですよね。以前からね僕の動画見てくださってる女性の視聴者の方もいらっしゃるんですけど、その方はね確かアームロールじゃなくて普通の深鉢の2トンダンプですねに乗ってらっしゃるんですけど、アルミ缶とかジュース缶とかペットボトルとかをね確か回収して回ってるって、施設とかいろんなね、事務所関係とかかな、はい、そういったものを回収して回ってるってね言われてましたけど、このモロ参拝のアームロールを運転してる方はね、僕はおそらくね、おそらくというかすれ違ったことないですね、広島県の中ではね。はい、まだまだ、女性ドライバーさん少ないこの参拝業界ですけど、うちの会社にもね1人1名女性の方、アームロール運転してる方います。はい、まあでもその方は現場をメインでやるんじゃなくて、まあ家電の仕分けとかね、まあいろいろそういったものを仕分けして、でまあ2トン運転手が現場へ出るのにね、ちょっと忙しくて人手が足りない時とかにコンテナ設置に行ったり、あるいは入れ替えに行ったりしますね。手積みは行くことはないですね。うん、そういった感じでヘルプでね現場に出たりしてますね。うん、だからメインを張ってね活躍してるドライバー、女性ドライバーさんはまだなかなかいないのが現状かもしれませんね。まあ、確かにね手積みはしんどいですよ。うん、でそのコメントいただいた女性の方も八竜兵衛のコンテナって言われてたんで、おそらくね入れ替えとかがメインの仕事なんかなって思いますね。想像ですけど、多分八竜兵衛の手積みはね男性でもきついですから、うん、どうしてもやっぱ体力の差っていうのはね否めませんから、うん、でやっぱりコンテナ運転とあと入れ替え作業だけだったらねもう男性女性体力関係なくできますんでね、はい、女性の方でもね運転うまい方いますし、やっぱり、だからそういった入れ替えとか、そういう専門だったらね積み込みも機械で積んでくれるとかね、そういった感じの職場だと働きやすいですよね。女性の方もね非常に活躍できる場が広がると思いますよ。はい、そういった、参拝女性のドライバーさんからねこの間コメントをいただきましたという、はい、そういったお話でした。すごいね雨がやばいよこれ。
今ね、沼田まで帰ってきました。モテナスですね。いやちょうどよかったです。現場入ってね、雨も小雨になってよかった。今日はね、運がいいですね。ずっと運転中に雨が降って運がいいわ。日頃の行いの、いや日頃の行い悪いんですけどね、うん、足できた。うわすごい、カップに入っとんじゃん。うわすげえ、すごい。まさかこんなカップに入っとると思わんかった。はい、なんかでもちょっとやっぱちっちゃいねセブンイレブンのあの普段コーヒー飲み慣れとんでね、ちょっとちっちゃく感じますけども、はい、まあカフェオレなんで美味しいでしょう。雨がめっちゃ降るまああの女性の参拝屋さん、メリットって何なんかなって考えたんですけど、正直あんまりね思い浮かびませんね。やっぱり男の中の仕事ですし、現場とかですからね。うん。まあ先ほどの紹介した方は多分入れ替えばっかりの仕事だと思うんですけど、手積みなんかもありますしね、普段は。うん。どういう契約なんか、どういう仕事内容なんかちょっと詳しくわからないんですけど、その方は。夏は暑いしね、外仕事で日にも焼けるし、空気もそんなに良くないし、でもね、運転中はやっぱりこういろんなとこ行けますし、毎日違ったとこ行けますし、で、その方も言われてましたけど、やっぱり入れ替えとかでね、コンテナを難しいところにね、一発でスパッと入れた時にはね、決めれた時にはすごい気持ちがいいとね、言われてました。はい、それわかりますね、僕もね。うん、やっぱり何年も何十何年もやっとっても、やっぱり初めて行くところとか、斜めに入ってね、頭を反対に切りながらコンテナ設置せない現場とかはね、やっぱり何回行っても最初ね、あ、一発でできるかなとかね思ってしまいますからね。でそういったところでバチッと決まるとね、おー、やっぱり長年やってきたね、勘が冴えとるねみたいな感じでねなるんですけど、もちろん失敗するときもありますね。一発でいかんときもあります。うん。まああと何かな、ねえ、メリットはよくわかりませんね。デメリットは結構思い浮かぶんですけど、正直しんどい仕事でもありますしね。まあでも気はそんなにね、廃材積み荷に対して気を使うことはないんで、その辺はまああれですね。うん。まあそんな感じでね、女性の方が本当もうちょっとね働きやすい仕事内容、職場環境になるといいんですけどね。うん、まだまだ少ないですよ、ほんとね。うん。あ、美味しいこれ。甘さ控えめ。砂糖入りにしたけど、ちょうどいいわ。はい。じゃあまあそんな感じで、今日は、あんまり忙しくないですけどね。うん、忙しくなってくれんと困るんですけどね、正直ね。不安が募るばかりです。まあだけど、しょうがないね。なるようにしかならんし、ね。目の前のことを頑張っていきましょう。そのうち夜は明けると思いますんで、はい、はい。じゃあそんな感じで、またね今から頑張っていきたいと思います。じゃあ皆さんもご安全に。ご視聴ありがとうございました。さようなら。